なんなん。うん。ヤマト3台なのかと思ったら3台ってないもんね。すごいよね、藤子さんとさ、1週間ぶりに船が来てさ、荷物が大量の日に限ってさ、夜飲んでてさ。マッチャンのカメラきれいにした僕なんだけど、えらいなと。パーツが入ってます。いい。今日は洗濯機のレビューをやっていきます。掃除機これで充電できるんだ。充電まだ使ってないんで大丈夫です。
タオルを持って帰らないでください。